またこうやって一緒に出かけてくれたら嬉しいな。こういう話は普段あんまりしないんだけど、なんでかな、君には聞いてほしかったんだ。君が一緒にいるだけで今まで以上に美味しく感じるな。大好きな牛乳鍋を大好きな人と一緒に食べられて幸せだよ。両思いなんだね。